ナマンダブツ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 ナマン。浄土論に曰く、乾物本願力、偶無空化者、能量即満足、苦毒大崩壊等のたまえり。この門の心は仏の本願力を感ずるに、もう大手虚しくすぐる人なし、よく速やかに苦毒の大崩壊を満足せしむとのたまえり。観は眼力を心に浮かべみると申す。また知るという心なり。偶はもう会うという。もう会うと申すは本眼力を信ずるなり。無はなしという。空は虚しくという。化はすぐるという。者は人という。虚しくすぐる人なしというは信心あらん人。虚しく生じにとどまることなしとなり、能は欲という、量はせしむという、よしという、即は速やかにという、時ことというなり、満は密という、即は足りぬという、苦毒と申すは名号なり、大崩壊は、よろずの禅音苦毒、道極まるを解に例えたも、この苦毒をよく信ずる人の心の内に速やかに解く道足りぬと知らしめんとなり、しかれば金剛心の人は知らず求めざるに苦毒の大法その身に道密がゆえに大崩壊と例えたるなりと。ナマンダブツナマンダブツ。架橋実山城の表されました一年多年猛威降参という御本を拝読し、それによって、親鸞聖人が一年多年猛威に表されました浄土真宗のご法義について学ばさせていただいております。今回は架橋先生のご本で言いますと第21項ですね、今御三代で拝読しました不古さ十字苦毒を釈し、その意を明らかにされた、ところですね。不古さ十字苦毒の門意につきまして、観仏本願力という浄土論の御門の観という字、観光旅行の観の字やけど、これは観察の観ということですね。これについての架橋先生のご解釈ですね、ご解説です、を読ませていただいておりまして、昨日は1パラグラフ読んでしもた本でしまいになってまいりました。で、今日は具体的には架橋先生の383ページ「観」というお言葉のご解説の2つ目のパラグラフということに、実質的には2つ目のパラグラフということでございます。そこを読んでまいります。ところで浄土論の下門によると、所観の経である三言二十九首を算述される中に観という字が2箇所に置かれていると、ね、浄土論、世親菩薩天神菩薩が表されました浄土論、これは前半に下の部分があり、その下の部分を世親菩薩がご自身が後半で上語3文でもって解説をされているというのは、これ浄土論の構成になっているんですけれども、その中ここで三言二十九首という浄土仏菩薩の聖言僧についての下門の中でですね、要は浄土論の前半の中で観察の観という字をがこう2箇所に置かれていると。で、一つは最初の観彼世界相生涯三害道をという生生苦毒、これは浄土の生言を表す中のですね、17種の中の国土将軍の17種17種の中の冒頭に出てくるのが生生苦毒です。で、その生生苦毒を明かすところで観彼世界相生涯三害道をという、形で、観彼世界相という、ここで一つ目の観が出てまいりまして、
で、もう一つは、仏八種功徳の最後の福佐十字功徳で、まさに今日の、観仏本願力具無空化舎納涼即満足功徳大法会の、ここの観仏本願力のこのかまさにこの箇所で、あります。で、そのうち、一つ目の冒頭のですね、国土荘厳のうちの「清浄功徳観彼世界草生姜三階堂」のこの「清浄功徳」っていうのは、浄土は煩悩を離れた、涅槃清浄の境界であるということを表される、そういう偈文であると。かの世界、つまりお浄土の姿を見そなわすに、三階の堂に生姜せりというようなね、そういうような書き下しになるかと思いますが、その浄土は煩悩を離れている、つまり三階、迷いの世界を、完全に離れているから生姜ということですよね。浄土は煩悩を離れた涅槃清浄の境界やから、だから清浄功徳ということですね。三界を離れて煩悩を滅した世界や境に涅槃の清浄の世界、だから清浄功徳っていうんですよと、いうことですね。涅槃清浄の境界が浄土であるということを表すと。で、阿弥陀仏の浄土は無分別地によって一切の煩悩、苦悩、苦悩分別を破られた一如の領域であり、涅槃の境、涅槃の精神世界でありますんで、悟りの精神世界ですから、普天道の領域であると観察することを表している。観察、どのように自分の心の中で作り上げたイメージの中から、こう浄土の姿を観察するか観察するのかというと、一切の煩悩や苦悩分別を破られた一如の領域である悟りの世界である。したがって普天道の領域であると観察することを表している、ね。私たち、天道は境島いうことですさ。坂島屋のはね、例えば上洛牙城いうのが、坂島屋のことですね。あ、坂し、皆さん方方言どうですかね。坂島ですか、坂様ですか。まあ坂島でも坂様でも、まあ意味わかってくれはると思いますから。坂様の方が普通の日本語やから、坂様屋なのかな。坂様。ね、坂様屋のは上洛牙城っていうことです。ね、無常であるものを常と見ていますよね。いつまでもあると思うな、親と金と言いますからね。いますね。私の父は60で、死にました。で、今私は60です。で、あの時60ってだいぶ年いった、思っていましたが、今自分が60になってみたら、まあうちの父はえらい早う死んだもんやなと思います。で、うちの母親は49で亡くなりましたけど、49で亡くなった時もえらいおばさんや思ってましたけど、49やったらなったばっかり若い。 そう思ったらえらい両親と別れたもんやと思いますが、そう思った時に、こう無常でありますけれども、常でないんだけれども、だけど親っていつまでもおるもんや思ってますから、そんなわけでは全然ないんで、無常で、この世の中っていうのは、苦の世界やと思いますけれども、最後それを自分は楽だと思い込んでる。自分、ここで言う楽というのは、安楽国土の安楽ということでなくて、自分がこう執着している世界にまたのめり込みたくなってきますんで、でそれをやってる時に、その執着しているものとタッチしてる時には、ひっついてる時には、幸福やと思いますが、それがやっぱ苦の種になっちゃう。例えば私、オリックス・バッファローズのファンでね、で日本一になる4番にですね、で、これどうも今日ヤクルト破って日本一になるような気がする思ったもんやから、ちょっといっぱい飲もうかなってね。で、近くのスーパーに行ったらね、プレモル系のプレミアム系のビールの、ね、セットが箱入りで売っとって、これはえらい安かったんです。
で、こんなに プレミアム系のビールのセットが安いんやったら、だいぶ安なっとったんで、で、ごめんなさいね。このプレミアム系のビールの飲み持って日本シリーズ見て、どうも優勝するような気がしたから、一杯機嫌で飲んで、見たらや思ってたら、本当にその通り日本一になりましたね。で、よかったな思って、その日まあ飲むぐらいのことやったらまあいいんだけど、箱入りやったし、僕酒弱いんです。だからちょっと何本2、3本かそんなもの飲んでしもたらもうひっくり返ってしまうでね。 そんなんやけど、あとせやけど、箱入りでこう取るからまだ残っていると。で、やっぱ1日目はそうでもないんやけど、せっかくやから飲まんな思ってね、数日ビール飲んどったらしんどうなってきてね。で、なんかこう体調悪いで、まあ結局こんな体調悪いやったらしゃあないって、もう 半分近く全部人にあげてしまいました。あの人に何本、この人に何本ってあげてしもたけどね、これがラクの世界ですよね。 僕酒弱いんですけど嫌いじゃないんです。で、日本シリーズ見とってわーいって言っとったらやっぱ面白いんで見ちゃうんだけれども、そういうこと、それラクというのはどういうことかって言ったら、私たちの世間的なラクというのはそういうふうな形で、こうその対象といつも接していたい、まあ貪りと言ってもいいんやけれども、それで、そしたら快楽が得られましたね。ビール飲んだからね、弱いくせに飲みたい、飲んだらすっと酔えますから。で、それにどうも勝ちそうな予感がするって見とったら、やっぱり気分いいわけですね。で、酒飲んどったら気持ちがいいので、そこに楽ということがあるんやけども、やっぱ数日飲んだらね、やっぱ気分悪なってきますね。いや、ほんまにアルコール中毒じゃないわ、アルコール依存になったらなんか鬱になっていくいうけどね、やっぱ頭もともと悪いんだけれども、その悪い頭がますます動かようになって、気分がやっぱ沈鬱になりますし、睡眠の質は落ちますから、やっぱ後にやっぱ食うようもんがやっぱありありと出てきますね。それ分かりやすい例えだと思いますね。まあこれ全部言っとったらあかんさかい、上洛が上いうこと、あとは上、無常のものを上と見、苦であるものを、楽と見、そして、無我であるはずのものを我と見て、そして、清らかでないものを清らかと見ていくので、浄楽我浄って逆しまに見ていくっていうのは、これが、天道の見ですよね。天道のものの見方であって、で、その天道を完全に超えているのが浄土の世界ですよ。私が完全に物事を逆しまに見ているという、これが天道の世界やけど、完全にその天道から離れている世界が浄土の世界ですよということです。で、そのことを観察していくということが「観彼世界相生姜三害道」と言われる清浄功徳ですよということです。で、それに対して「観仏本願力偶無空華舎納涼即満足功徳大崩壊」って「不可思議十字功徳」に出てくる観っていうのはね、仏が本願力を持って衆生を救済される利他の功徳を観察することを表していましたね。本願力が不可思議十字功徳ということだから、本願力ってのは与えて言ったら利他力ということでしたね。で、従いまして、不可思議十字功徳は仏が本願力を持って、仏の利他力を持ってと言い換えてもいいけど、仏が本願力、つまり利他力を持って衆生を救済される、利他の功徳を観察するということが、こうシャマタヴィパッシャナしていくっていう、そのことをここでは観という言葉で表しているんでしたね。すなわち、衆生を摂取して、秘境、清浄所にいらしめていく、慈悲の働きと、秘境、清浄所、秘境な、ついにはっていう時と、から、究極的なという時と、ついにはっていう時は副詞でしょうし、で、秘境っていうところのを、これ形容詞として見た時には、これ、究極的なということでありましょうから、究極的な、
そうか、ここは究極的にやな。究極的に清らかな場所いうことや。だから副詞や。究極的に清らかなところにいらしめていく慈悲の働き、これが本願力で、それとその具体的な権限である善行方便の徳を感ずるということになります。善行方便の徳、つまり具体的な権限である、不可思議十字功徳やから仏功徳聖言という具体的な権限である姿を持った善行方便の徳と、その姿の表す元にあります慈悲の働きとを感ずるのが不可思議十字功徳を対象にしてシャマタヴィパッシャナをするということですよと。で、ここでは、清浄功徳のところで、普天道ということをやってんけど、今度は、不可思議十字功徳のところだったら、いわゆる不可思議の徳を感じることを意味するということでもあるんやということですね。不可思議っていうことは、利他力に外れがないっていうことですね。外れがあるっていうことが、うつろで、教養寺ですね。で、ギタラ二世いうことやから、言うたら、うつろで二世って中身がなくて、そして姿ばかりがそれっぽいってのは、これ虚偽ということで、まあ、日本語で言ったら虚偽ということで、仏教を見てたら虚偽いうことやから、中身が空っぽだの偽物じゃないということやから、これは結局利他力に、空くじがないいうことですよ。誰に対しても必ず100%働くっていうことが不幸義っていうことで、どんな人に対しても100%の威力を発揮するということを不幸義の徳、つまり不可思議十字功徳の本願他力の徳を感ずることを意味していると。それがここに言われる観仏本願力って言われる時の観ということの意味だよと。で、こうして清浄功徳と不可思議十字功徳の2箇所に観という文字が置かれてるっていうことは、観ずべき事柄は、つまりシャマタヴィパッシャナをするべき事柄は、広く言えば三言二十九種であるけれども、その三言二十九種として現れたものを、それを、まあ、取りまとめて、用を取って、要を言えば、その三言二十九種の要って何なのって言ってたら、この知恵と慈悲、ね、知恵の方が清浄功徳、まあ、知恵と慈悲は完全に別物じゃないから、知恵の方の重みがかかってるのが清浄功徳やし、で、慈悲の方の働きのところで言うたら、これが慈悲の方やったら不可思議十字功徳やでと。そして普天道と不可思議、これはもちろん普天道が清浄功徳で、不可思議が不可思議十字功徳を表す、この清浄功徳と不可思議十字功徳の2つに収まり、それは要するに真実功徳1つに収まることを示されていったと。ね、清浄功徳と不可思議十字功徳って2つは、これ2つは結局、真実功徳に収まりますよということですね。で、この真実功徳いうのが浄土論のところに出てきますね、言ったら、臥牙したら真実功徳相、説願華相応、要仏教相応いうような形で出てくると。ね、つまり、主たらの真実相を、真実功徳相を説いてっていうことやから、主たらってこれ何言った？主たらやとお経や。お経を言うたっていろいろありわんがない。で、そしたらそのお経具体的なんやって言ったら、大無量寿経やと。で、大無量寿経に何説かれてんねやって言ったら、それをまとめて言ったら、これは世親菩薩の言葉で言うたら、大無量寿経に何説かれてんねんって言ったら、これは真実功徳や。だから、その真実功徳というものはどんなふうに展開していくんかって言ったら、知恵と慈悲から出てくる、清浄功徳と、その清浄功徳に、と、それから、不可思議十字功徳やと。ね、
そしてさらにそこから、やっぱりね、三言二十九首というふうに展開していくんやと。ね、真実句読と一言で言うたら、ひとまとまりで言うたら真実句読や、そこから少女句読と深さ十字句読、知恵と慈悲というふうな形で現れていく、知恵と慈悲と方便と言うてもいいでしょうけど、というふうに現れていく三言二十九首として展開していくんやでということですね。これ清浄功徳の普天堂と真実功徳の不可思議という言われるけども、これはさらに言うと真実功徳一つに収まると。でこうした意味を持った深さ十字功徳の観であるということを、まあ深さ十字功徳のところで言ったら眼力を心に浮かべみると、本願他力を心に浮かべみるというふうに、このこの乾物本願力のところの観というのは、そういうふうに、こう見てお考えになっている、そんなふうにおっしゃってるんですよと。親鸞聖には眼力を心に浮かべみると申すっていうふうに、観という言葉の意味をこんなふうに、釈遣されてくださったんですよということですね。で、ですね、そろそろやめになるのですが、まあ20分経ったということもありますけれども、実はですね、この土日に法音公さん勤めていかんないので、今こしらえの真っ最中でして 何日もかかります。今日は子ども食堂がある日なんで、余計と、なんちゅうか時間なくてですね で今日これでやめになるのも、また、まあそれはまあいいんだけれども、もう一つ言わせてもらうと、ここの部屋も開けて、YouTube の録画するような状況でなくて、ここお客さん、お客さん入ってもらったり、臨時の発注が入ってもらうようなモードに衣替えしていかなければなりません。でそんなわけですから、この1年種もいのお話は、法音公さん終わるまではちょっとやめさせておいてもらっておいて、でなるべく日々の生活の中で感じることをお話をして、休まんようにはしていきたいと思うんですけれども、YouTube の動画としては休まんようにしていきたいと思うんですけど、ちょっと1年種もいの話はちょっとこれからしばらく休憩させていただきます。まあ、今日のお話はこれで終わります。